船橋市行田です。本日は2025年の5月の23日の金曜日の朝です。スクールガード、週に1回私はスクールガード、子どもたちがこれから登校してきます小学生たちの登校時の安全の見守り活動をしております。車がと児童が交差しそうな時にこの旗を掲げて注意喚起を呼びかけております。私は船橋市議会議員の朝倉です。このスクールガードは市内の小学校の通学路で、どこでも行ってますので、どこでもというか各小学校行ってますので、もし週1回でもできる方がおられましたら、最寄りの小学校か教育委員会にご連絡ください。それではこれから子どもたち来ますので頑張って見守ります。